はい、どうも始まりました。ゆきのコーヒー大学。本日はラテアートのバランスが悪くなってしまう原因について解説していきたいと思います。はい、一度は皆さん経験があるとは思うんですけども、ラテアートのバランスが悪くなってしまう時があると思うんですよね。例えばラテアートのデザインがちょっと上に寄りすぎていたり、ちょっと下に行ってバランスが悪いということがよくあると思うんですけども、よくはないかも、よくはあるかわかんないですけど、たまにあると思うんですけども、それには実は明確な原因があるんです。それを今から解説していきたいと思います。でその原因は何かというと、皆さんラテアートするときにミルクジャグを持っている手の方に意識を向けていると思うんですけども、実はカップを持っている左手の方がラテアートの全体的なバランスを作っているんです。例えばチューリップをしようとしていて右手に集中しすぎていると、ついついこのミルクジャグを持っている方に意識を向けすぎちゃって、左手を返すのがカップを返すのが遅れたりするんですよね。するとカップの中に入っているミルクフォームがチューリップをしている間にどんどんミルクフォームが積み重なって硬くなっているので、手首を返すのを遅くなってしまうと、どんどんミルクフォームが壁となってしまうので、どんどん広がらなくなって最終的に上の方にラテアートがこじんまりした感じになってしまうんです。なので実は左手のカップを持っている手の方が全体的なバランスを整えてあげるという風な役割を果たしています。であとよくあるのが、左手を返すのが早すぎた場合、1投目のラテアートがカップの方にもうギリギリにへばりついたような、滲んだようなラテアートになってコントラストがうまく出ないというふうなことがあります。その場合は手首を返すのが早すぎるというふうに思ってください。ということで一度それを皆さんにお披露目したいと思います。じゃあ手首を返すのが遅すぎたバージョン。でれん。次は手首を返すの早すぎちゃったバージョン。そんなに悪くなくて、今ご覧いただいたように手首を返すタイミングが変だと、今のご覧いただいたようにラテアートのバランスがおかしくなってしまいます。ということで一応正解を皆さんにご覧いただきましょう。はい、いきます。今ご覧いただいたように、適切なタイミングで左手を返すことによってバランスの取れたラテアートを作ることができるので、今ラテアートのバランスが悪くてお悩みの方はぜひ自分の左手の方に集中してコーヒーを作ってみてください。スラムダンクだと左手は添えるだけと言ってるんですけども、ラテアートだとちゃんと左手もしっかり使います。あとはその左手をどのタイミングで返すかっていうイメージでは、ボクシングでいうワンツーみたいな感じで、ワンツーみたいな感じで最初は自分の中でリズムを作ってからやってみてもいいかもしれないですね。ワンツーワンツーライクとかって言っちゃっててということで以上がラテアートのバランスが悪くなってしまう原因でした。これからどんどんこのようなラテアートとか普段コーヒーを作っていく上で難しいなと直面している疑問とか難しさがあると思うので、それをぜひコメント欄に残してください。それをどんどん解決していって、この僕の YouTube 大学じゃない、ゆうきのコーヒー大学が
そのコーヒーの広辞苑的な Google 的な問題を解決する動画になっていけばいいなと思っています。なのでチャンネル登録といいねボタンを忘れずにいてください。それでは次回の動画は何をするのでしょうか。お楽しみに。それではまたお会いしましょう。ではまた。